それ前髪何で伸んでんの長さ？なんかこういう風にしてほしいって言っても、はい、もう好かれすぎて、はい、なんかバサバサになって、はい、もうシーサルどころじゃなくなったりしてたんで。ああ、そう、僕結構勝手に今日何も聞かないで切っちゃったけど大丈夫ですか？大丈夫です。待ってました。めっちゃ思ってたけど。あ、本当ですか？はい。YouTube TV。はい、こんにちは。札幌占い美容室かえまかしのことです。はい、今日はどうしたいですか？今日は髪の毛を明るく染めたい。髪の毛を明るく染めたい。はい。なんかこう、今日こんな感じっていうものをお持ちになったものありますか？あれば、もしあれば見させていただきたいんですが、はい、の、これはい、この色とか、はい、でも見た感じはミルクティー系の色です。もう一個これ見えますかね。ブリーチしてちょっと薄いアッシュ系のっけたぐらいの感じで、ちょっとオレンジ目が残ってる感じの、あれ多分ブリーチですね。それ、ブリーチはしたくないですね。ブリーチはできれば。わかりました。ということは、ワンプロセスの、ワンプロセスっていうのはブリーチなしで1回のカラーでやっていくっていうカラーなんで、ブリーチよりはダメージ少ないですね。まあ1回のカラーで明るくできる色っていうのはほんと限られてて、あ、そうだ、黒染めじゃなくて暗くしてるんだよね。はい、そうだ、暗くし、この辺から暗くしてるんだ。はい、暗くしてるから、それもちょっとどう出てくるかっていうのをやってみないとわからないですね。そこで、うちでやってるのがソーダカラーっていうのをやってます。で、ソーダカラーって何なのかっていうと、ワンプロセスで、まあブリーチまではいかないんですけど、本来はブリーチしてカラーっていうことなんで、まあ、通常だと2倍のお金がかかっちゃうんですね。ブリーチ代、カラー代、そして時間も2倍の時間かかるんですが、うちのソーダカラーっていうのが新しくある最新のソーダカラーでしたら1回のカラーでできるんで、料金もそんなに高くなくできるっていうのがあって、時間も通常のカラーぐらいのお時間でできるっていうのがソーダカラーになります。あと何かやりたいのありますか？カラー以外で。まあ大丈夫。ちょっと毛先を、前髪を取りしたいです。あ、わかりました。はい。じゃあそこは相談してやっていきたいと思います。そんなに長さ切らないんですか？はい、長さは揃えるだけ。了解です。やります。結構今ここが薄い感じではあるんですよね。でもここら辺熱いですよね。そうなんです。で、すいてもいつもすぐ重くなっちゃうんですか？うん。あら、それはまずいですね。そこも軽くするということで、じゃ毛先はこれ、ここはもうこの部分切っちゃっていいですか？大丈夫です。ここまでは切ります。そして前髪はどうですか？前髪、今伸ばしてるんですけど、はい、量が多くて、はい、薄いて、はい、こういう巻いてなんか、あ、たらちょっと量が少ないんですね。はい、確かにちょっと多い感じがありますね。はい、ちょっとあんまり切、本当はここら辺まで切んないんですけど、ちょっと短くなっちゃうからちょっとだけ切ります。ちょっとまあ徐々に切るというか、こう切ればだいぶ出るので、下は重さ、毛先は重さ出した方がいいんですけど、中間はちょっと減らした方がいいですね。巻き癖ってくる。すごいですよ。それ毎回言われるんですか？同じとこ。同じとこ。あ、そう。この量はなかなかないって。お化け出てきたことあるんですか？ね、さすがにないですね。すごいですね。ちょっと今日出せます。皆さん多分この今毛量が結構この辺がありまして、で、結構あるんですけど、皆さんならどうやって剃りますかね。例えば洗濯の一つだとしたらスライドカット、もしくはすきばさみで削ぐ、あとはまあ美容師さんによっては削いだらバサバサとするから削がないっていう方がいらっしゃると思うんですけど、でもモデルさん的には重さが気になってるっていうことなんで、削がないっていう選択肢はちょっとありえないのかなっていう気がします。ただ削ぐっていうことでパサついた毛が出るっていうのは間違いないんで、それをどうやって取っていくかっていう部分なんですけど、やっぱり普通に削いでいくとやはり
一時的に量を取れますが、今の現状だと上が重くなって下が毛先が薄いって感じにもなってしまうんですよね。なのでその状況を変えない限り、この状況は変わらないと思うんですよね。なので毛先の量は減らさずに、この中間の重さを取るっていうことができないとちょっと難しいです。例えばスライドカットで取った場合も毛先の量はどんどん減っていきますから、はい、でそれで今、どうしていこうかなっていう部分なんですけど、ここで使えるのが、テイクスイミングっていう切り方になります。でテイクスイミングは、最近はテイクスイミングじゃなくて、テイクフラッティングっていう名前にちょっと変えてます。なぜかっていうとテイクスイミングだと、ちょっと少し、まあ、引っかかったりとかしてくる場合もあるんで、最近は、テイクフラッティングっていうのにちょっと変えてます。入ってます。今これ触った状態だと毛先の量とこの根元の量を比較しても、やはりですね、毛先の方はかなり薄くなってるんですね。そぎで薄くなってるのもあるんですけど、もしかしたら違う原因もあるのかなっていう部分ですね。なので、まずじゃあ何を削ぐのかっていうと、で、アンダー、それから、この三つ襟とアンダーはここは取っちゃいけません。なぜかっていうと、ここベースを作ってる場所なので、揃った大丈夫ですね。でこんな感じで垂らします。それ前髪何で伸びてんの？長さ、なんかこういう風にしてほしいって言っても、はい、もう疲れすぎて、はい、なんかバサバサになって、はい、もうシースルーどころじゃなくなったりしてたんで。ああ、そう、僕結構勝手に今日何も聞かないで切っちゃったけど大丈夫ですか？大丈夫です。待ってました。めっちゃ思ってたと思います。あ、本当ですか？はい、今日の撮影終わりました。以前染めた、まあ、黒染めみたいなものがちょっと残ってて、まあ、だいぶ取るのが苦戦したんですが、まあ、それなりにちょっと取れて、トーンも、ワンプロセスの通常カラーでは明るくできないところまで明るくできたかなと思います。で、もともとモデルさんがソマリズラインですよね、メラニン色素がすごく強くて、ちょっと難しい感じではあったんですけど、まあ、結構、まあ、2プロセスでやるぐらいのトーンを出してたんじゃないかなと思います。で、まあ、ソーダカラーも1回、2回、3回で続けていくと、ブリーチしなくても、まあ、同様に明るくなっていくので、まあ、皆さんよかったら、はい。で、あと毛量がちょっとね、今回はテイクセニング、もしくはテイクフラッティングっていうのを使ったんですが、ここがちょっと重くなっちゃうんで、ストーンってこう、シュッとなるように、できるような作り方をちょっと今回やってみました。はい、では今日も最後まで見ていただいてありがとうございます。1000動画ぐらい入ってるんで、皆さん過去の動画も見ていただければ面白いかな、いろいろなんか気づきがあるかなと思います。今日最後まで見ていただいてありがとうございます。ではバイバーイ。